こんばんは。ゲームで英会話の萌です。今日はね、いろんなワールドに行くとギミックとかがあって、まだなんかギミックのことを発見していない英語を喋るお友達に会った時に、ギミックを紹介するための英会話をやってみたいと思います。そうですね。例えばですね、あ、これ、持ち上げられるよとか、これ持てるよっていうのは You can pick it up. You can pick it up. それとか、もしそれを見せる場合は You can pick it up like this. っていうと、こんな風に持ち上げられますよっていう意味になります。You can pick it up like this.You can pick it up like this. で、また、まあ、何も持ち上げなくても、なんか使うものとか、You can use it like this. っていうふうに、こういうふうに使えますよっていうふうに紹介してあげると、いろんな会話が盛り上がると思います。そしたら相手は多分、Oh, cool! とか、Oh, that's awesome! っていう返事が返ってくる。かもしれませんね。はい、今日はギミックを紹介してあげる英語のフレーズを勉強してみました。You can pick it up like this. こうやって持ち上げられるよ。You can use it like this. こうやって使えるよというフレーズを勉強しました。Thank you for watching. またね。お友達作ってね、英語で。またねー。すき焼き食べよう。